嫉妬深いんです。私見えないでしょ。あのね、でも嫉妬っていうのは、なんて言ったらいいのかしら、独占欲とも違うし、とっても複雑なものだと思うんですけど、あえて私は嫉妬深いです。認めます。これはね、でも例えば恋人に対しての嫉妬とか、それ以外の嫉妬もたくさんあると思うんです。お仕事の上でも、もちろん嫉妬っていうのは絶対に成り立つものだと思うしね。皆さんもなんとなくこう周りを見てみて、小学生の頃思い出してください。あいつのがちょっと勉強できそうだなって思うと、その人に対してちょっと嫉妬したりそんな経験があるんじゃないかな。私もね、でそういう意味で嫉妬する回数がとっても多いんです。でももう私も二十歳を過ぎましたしね、その嫉妬とはもうそろそろおさらばして、とっても心の広い人間になりたいなと思うんです。まあ私も一応女ですから、いつかはお嫁さんに行くかもしれないし、でね、そんな時によくありますでしょう、浮気。大体世の奥様方でしたら、浮気されると非常に嫉妬するの、これは当たり前なんですけど、今ここで皆さんに誓います。何があっても私は絶対に嫉妬しません。聞きましたね。嫉妬しません。聞こえるように言いましたとにかく何があっても、どんなことが起きても、私は絶対に神様に誓って嫉妬はしません。やきもちは焼くかもしれない。でもね、まあ話はちょっと別になりますけど、本当に嫉妬っていうことに限らず、いろんな人のいろいろな面を理解しながら歩いていきたいなって思います。もちろん私にも長所もあれば短所もある。でそんな長所や短所をひっくるめて理解してくれている人たちがいる。だから私もいいところも悪いところもみんな一緒にして、その人っていうのをどんどん理解してあげたいなって気がするんです。これから巡り合う人たちに対してそんなふうに思います。もちろん今一緒に同じ道を歩いてくれている人たちに対しても、その気持ちは持ちたいなって思います。ただ心配なのは、その理解が時としてものすごく寂しい時があるかもしれないってこと。
手紙を何度も何度も思いもかけない、別れもあるのに容疑者ですぐ飛んでいっても、もう遅いのね、間に合わないわ、美しすぎる愛の日々は、アニスのグラスに揺れては溶けてく、青く燃える日よ、本当のこと背中を向けて、夢にしたいの巡り合いは晴れた午後、街外れのカフェテラス、気のない視線投げて一人、火もつけずタバコくわえて、笑いもせずに、心季節のよう移りゆくもの、止められないのよ、あなたがいつもいたセリフ、自然なふりして歌うの、私がそんなに優しくしないで、お願い、重ねた日々、今はすべて戻らない、思い出なのね。